今日はよろしくお願いします。お願いします。じゃあ前回、前々回と、あのお家のツアーとあと植物の紹介いただいたんですけど、植物好きとして、なんか本当にただただ好きな植物とか、個人的にこれが好きだとかってことで終わりになると思うので、視聴者の方はちょっと置いてけぼりにしちゃうかもしれないですけど、ぐらいの熱量で、わかりました、一回聞きたいなと思って今日はお邪魔させていただきました。はい、じゃあよろしくお願いします。お願いします。じゃあ早速ですよね。まあ、基本的にはもうなんか前も言ったような気もするんですけど、全部がお気に入りにはなるんですけど、中でもっていうところで言うと、まあ、これ、まあ、さらにどんどん伸びてきてるんですけど、ホヤの、シルバーピンクなんですけど、いいのがツヤツヤしてる本来の持つ光沢感っていうのが、まあ、すごい可愛いなっていうのもあるのと、あとこのうっすら、分かりますかね、模様がまだら模様が出てるのがすごい可愛いなっていうのがあって、すごいお気に入りです。でさらに育てやすい、うん、これはもう本当にいいなっていうのと、あとお手頃で買えるっていうのがまたそこもいいポイントかなと思うので、これはすごい好きです。可愛すぎなくて、このシャープな葉っぱがちょっとなんかかっこよさもあり、だけど尖りすぎてないこの模様というか、ちょうどいい塩梅、そこがいいなっていう感じです。確かに他のフェアの葉っぱとかって、はい、個体差とかって、同じ種類でもこうやってどれぐらいあるものですか？個体差結構、これなんかで言ったら全然模様の入り方違うので、もうあのそこで見て選ぶのも楽しいのかなとは思いますね。本当同じホヤでもこういう模様タイプは本当に綺麗に入ってるものとか、逆にちょっと全体的にこううっすらのものがいいよっていうのもあるかと思うんですけど、ここみたいにがっつり入ってる子もいたりとか、本当ここは個体差は大きいですね。うん、こういうモンステラとかの斑入りとかだったら、本当にそういう模様の入り方とかでちょっとまあお値段のその価値が変わっガラッと変わったりとかっていうのはあるんですけど、ホヤは割とこの品種に関して言えば特別なんかこの入り方が値段上がるよとか、このが希少だよっていうのはなくて、なんか本当にシンプルに、あ、この模様の入り方かわいいなっていうので選んでもらったらいいのかなとは思います。で次はちょっと模様の話したので、その模様つながりでパキラ、なんかよく見ると思うんですけどパキラって、はい、でもこれはちょっと模様、これは模様入ってる、たまたま入ってるのを見つけて、こうこんな感じで、これはだから普通のパキラではあるけど、ちょっと変わってるっていうところにはなりますね。まあ、あんまりこういう風な状態で出てくることは少ないんですけども、たまに、この形であの生産者さんから仕入れさせてもらって、ガツッと仕入れた時にたまに紛れてる時があって、アクタスでもたまに紛れさせて入れたりもします。なんかそれはお客さんが来ていただいた時のなんか掘り出し物じゃないですけど、そういったのをちょっと楽しめたらいいかなとも思ったりもしてるので、なんかこういうのはたまに見つけたら入れたりはしますね。だけどしょっちゅう入るものではないので、見つけたらラッキーみたいな。たまたまその葉っぱが上の部分だけそうなってとか、日焼けしてとかっていうわけじゃないんですか？これは突然変異でなってるはずです。突然変異って、よくあることが、そもそも植物にあることなんですか？植物にはあるはあるんですけど、それこそ あんまり起こらないので、だからちょっと模様が入ってる珍しい子とかはお値段がちょっとするよっていうのは、まさにその個体数が発生する個体数が少ないので、ちょっとそういうのもあったりしますね。だから生産者さんもこういうのをそれも適正価格で出荷される方もいるし、たまたま気づかずに紛れてたっていうのももちろんあったりするので、まあ、そういうのもなんか楽しいのかなっていう、なんかそういうちょっとした急に出会えることもあるような感じですかね。あとカラテア、カラテア、これ結構お店でも人気なんですけど、これは、まずシャレッケがたっぷりですよね、この模様が。いい言い方しますね。シャレッケたっぷりですね。シャレッケたっぷりで、置いてるだけでもうおしゃれっていう、なんか
そういう意味ではすごい可愛いですし、やっぱシンプルにこの自然にできた模様とは思えない、この美しさというか、あとなんかちょっとした光沢感もあったりするので、これは本当可愛いですよね。ちょっと育てが気持ち難しかったりもするんですけど、ただなんかそれこそ逆にちょっと難しいから逆に愛着が湧くような植物でもあるのかなとは思ってて、でこれ同じようにカラテアが横にいますけど、これも本当に模様が特徴的で、葉っぱの色がちょっと紫っていうか赤っぽいというか、なんかそういうのはなんかカラテアの特徴というか、本当に葉っぱの模様、カラテアの中でも全然違うので、なんかカラテアだけこういろいろ探してみて、お気に入りのカラテアとかをなんか探すのもなんか楽しいのかなとは思いますね。インテリアに合わせやすいっていうのを前提でちょっと仕入れはしてるので、ちょっと癖があるとどうしても植物だけ浮いちゃうとかがあると、あんまりアクタス的にはベストじゃないなとは個人的には思ってるので、本当にインテリアとして馴染む、そしてインテリアがよりワンランクアップするような植物の剪定っていうのは意識してるので、だからそこはなんかバランスはちょっと調整しながらはやってますね。じゃあ仮にもし曽我さんがアクタスの社員さんじゃなければ、っていう観点で好きな植物とかってどれかありますか？そうですね、強いて言うなら、このアロエとかスプラフォリアータ、これはちょっとヒゲっぽい感じで可愛いですよね。この扇状というか、アロエでちょっと過去に1回だけ育ててちょっと失敗したっていう経験がある子で、それがちょっとなんか次育てるときは完璧に育てたいっていうのもあって、ちょっとリベンジ植物でもあるっていうのはありますね。この色といい、なんかこの形といい、なんかアロエではあるんですけど、なんかシャープでかっこいいなっていうのと、万人は受けはしにくいかなと思うんですけど、これの いいところは僕の中ではちょっとこの枯れたところと生きてるところのこのなんていうんだろう、このバランスもうまたなんか逆かっこいいなと思って、普通だったらちょっと枯れ葉は取ろうとかっていうのがよくあるところかなと思うんですけど、これはなんかわざとだからちょっと残してるっていうのはありますね。なんかちょっと生と死がちょうど入り組んでるこの感じがかっこいいかなっていうところですかね。生きてるのでここはどんどん綺麗な葉っぱは出て続けるんですけど、まあ植物でやっぱ下の葉っぱこうなってくるのは全然起こりうることなので、それをあえて取らずに、なんか自然のまんま、多分外で植わってたとしても自然になんかこう形がすごいワイルドになってたりとか、ちょっと枯れてる部分あるけど、なんかそれが逆に力強さでなんか生命力を感じたりとかで植物あると思うんですけど、でも全然その愛着があればそのちょっと変わった形も好きになるというか、で、これ例えばこれなんかはそれに近いなと思ってて、ヒロデンドロンなんですけど、まあこんなどんどんいびつな形になってって、確かになんか、まあ、それが野生っぽさも逆にあったりするのかなと思って、今までは普通に育ってたんですけど、突如暴れ出してきて、どんどんなんか成長点が至るところからどんどんここも出てきてるし、これもなんかついこの間新しく出てきたところで、なんか本当にいろんなところから急に芽吹き出して、なんかちょっと手に負えない感じにはなってるんですけど、この中気根もすごい暴れ散らかしてて、ちょっと傷んでるところもあるんですけど、まあ、それもなんか逆にわざと残しているところもあるんですけど、なんかこのワイルドさをより強調するような感じで、その代わり置き場所がもう限られちゃうので、だから今こうスタンドに立ててちょっと垂らしてあげて、なんかあんまり邪魔にならなくて、逆にこの形がより強調されるように少し高いところから下ろしてあげるとかっていうのはしたりしますね。これ最初こんぐらいだったかな、こんぐらい、まさにこのぐらいのものだったんですけど、ここ 2,3 年で一気にうわーっと成長して、あそこまで行ったんですけど、突如こうなっちゃったっていう感じですね。本当は支柱とか立てて、なんて言うんだろう、まっすぐまっすぐ上に伸びるようにっていうのは多分するのが普通なのかなと思うんですけど、まあ、それはあえてせず、なんか逆にワイルドのまま自由に伸びて伸び散らかしてみようかなっていう感じですかね。この家の環境で
自然にできたこの形というか、それが逆に愛着を沸かせるというか、うん、そこがなんか逆に植物のいいところでもありますよね。これなんかもまさに、ついこの間ものすごい、これの半分ぐらいの量の葉っぱをもう思い切ってバシバシ切って、あえてちょっとボリューム下げたんですけど、ちょっとあまりにも増えすぎて、あのちょっと葉っぱが密集すぎて苦しそうだったんで、もうあえて間引いてあげたんですけど、本当この時期どんどん成長するので、それもまた楽しいですよね、春はね。じゃあ最後ラスト1個ですかね。ラスト行こうかな。上に置いてるベゴニアマクラータっていうやつなんですけど、これはまず模様が可愛いっていうのもあるのと、たまたまこの絵となんか水玉模様がつながってる感じもすごいいいなっていうのもあって、このなんかリンクしてる感じトータルですごい収まりがいいなっていうのもあって、確かに込みの愛着っていうのはあるのと、本当ちょっと1週間2週間前ぐらい前はちょっとお花咲いてて、この葉っぱだけで愛着湧くのに花まで咲かれちゃうともうねこの時期になんかちょっと心躍る瞬間がさらにプラスであるっていうのは、なんか植物のいいところでもあるし、何回か剪定してて、これ剪定して伸びて切ってるのを今実際ここにお気に入りなんで、壁のところにこういうふうに刺して、なんかただ鉢植えで育てるだけじゃなくて、伸びたところを切ってあげるのもすごい大事なので、ただそれを捨てるんじゃなくて、なんかこういった違った楽しみ方も植物は本当できるので、なんか伸びて終了じゃなくて、伸びて切ってあげて、それをまた生けてあげるとかっていうような感じで、どんな楽しめるかなっていうのは思いますね。なるほど、はい、ありがとうございます。はい、5選だとこんな感じですかね。ちなみになんですけど、植物にそもそもハマったきっかけとか、ハマったタイミングとかってどんな感じだったんですか？僕は本当になんか植物が好きで最初育て出したっていうわけじゃなくて、シンプルにかっこいい空間になんか植物あるなっていうところからスタートして、で実際に育て出してきたら、なんか育てる方にどんどんなんか本当植物の方に向いていったっていうようなところはありますね。最初の入り口は本当に見た目、シンプルにかっこいいかわいいっていうところ。でもその今の植物選ぶポイントも、そこはなんか軸としてずっと変わらずにはいるのかなと思うんですけど、なんかこのインテリアに合うからもちろん育てようっていうのもあるんですけど、それ以外のところでのなんか選ぶところにも、そこは大きいのかなとは思いますね。はい、今日はちょっとあの僕が個人的に好きな植物をまあちょっとお話させてもらったんですけど、なんでこれから植物育てたいよっていう人だったりとか、まあ、すでに育てられてる方とか、これからもうちょっと増やしたいよっていう方とかも、まあ、ちょっと参考になればいいなとは思ってはいますので、はい、またぜひアクタスに足を運んでいただいて、いろんな植物を皆さん見つけてみてください。はい、植物バイヤーの曽我でした。ありがとうございます。ありがとうございました。